おはようございます。2日目、成田線の成田駅に、来ております。さあ、本日はこちらから始めます。成田線の銚子方面は乗ったことは銚子までありますけども、でも途中、駅メモ的には乗ったことがないので、そちら乗っていきます。まあ、その後どこに行くかは、まあ、その時の お楽しみということで、では参りましょう。2日目と3日目は週末パスを使用します。なんとこの週末パスは週末パスを利用する前の日までに買わなければなりません。実はさりげなく昨日の横浜駅で買っていました。タイミングよく貨物列車が通過。お見送りしてホームまで降りましょう。さあ、成田駅にいますので、せっかくですから、まあいろいろと喋っていきますまだ風がちょっと、こちら E217 系、もう登場してもう10年以上は経って、20年行くのかなっていうくらいですけども、総武快速線、そして横須賀線の完全にもう主力、そしてメインの車両です。長い長い15両で、これどうかな、あ、向こうに増結4両がありますので15両ですね。時々前の4両がなくて11両っていう短い、まあ短いからですけども、グリーン車が4号車、5号車だっけな、はい、4号車と5号車のグリーン車があって、何回か乗ったこと ありますけども、また久しぶりに乗ってみたいですね。で、向かい側、こちら6番ホームに E231 の常磐線の車両が止まっています。0番台で、今ちょうど4分ドア4分の3カットして、4つドア中1枚だけ、ドアが開いていますね。結構長距離でここから上野まで、そして品川まで行く列車なんかもありますけども、でもね、困ったことにお手洗いがついていないので、できれば体調万全で、もしくはこの成田駅とか最寄りの出発する駅で、お手洗いを済ませるべきです。確か70分ぐらいでしたっけね、この成田から我孫子通って上野って。できれば近郊型みたいにトイレついてくれれば嬉しいんですけど、しかも日中ってこの成田線の成田我孫子間って1時間に列車2本しか来ないから、1回途中の駅で降りて、でお手洗いに行くってなったら、もうまた30分ぐらい時間ロスしてしまうんですよね。また登場から結構経てますけども、でも長野に行ってなんか新しく改造してまたこっち戻ってくるとかいうことして、しばらくは常磐線いてくれると思います。ドアが開きましたね、こっち、E217 総武快速が、反対側のドアを開けました。なんだろう、ホーム側のドア、あ、ホーム側のドアは閉まってますね。見えるかな、こんな感じでホーム側閉まってますけども、ホームじゃない側は、全開で、しかも赤いランプついていますよ。もう完全に、あ、向こうまで全部開いてます。見えますかね、こんな感じで。あ、ちなみに線路って、今総武快速がある線路と、あとこの真ん中の、見えるかな、真ん中の線路、そして一番手前の今、私が乗ろうとしている列車が止まる線路がありまして、ちょうど真ん中の線路って成田エクスプレスの、成田空港方面行きが通って行く、まあ、通過する専用の線路です。まあ、さっき貨物列車も走ってましたけど、今度は4分の3カットが終わって、成田線の我孫子口も、全部ドア来ました。あ、ちょうどいいタイミング、私が乗るはず であろう209が到着しました。成田線で、JR 鹿島線と直通です。元京浜東北線の車両ですけども、もうこんな風に、第2の人生を送っていて、スカートも変わって結構見た目がね違いますよね。以前ここ、房総地区って211、東北の211が転属して、使われていましたけれども、それでもちょっとね、ボックスシートがないっていう理由でって、ちょっとあんまり211、高評価じゃなかったんですよ。でも、209が導入されるっていうことで、お客さんの、意見をたくさん聞いて、ロングシートもありますけど、こんな風に、ボックスシート、ボックス席が
つけられるようになったそうです。何番台かな、なんか2000番台とか2100番台とかなんかあるっぽくて、わからない、違いがわからない。こんな風にロングシートの車両と、あとこっち、お手洗いもありますね。そして、私が座るのは、まあ、終点まで行きますから、こっちのセミクロシート、ボックス席のあるこっちのシートに、座ります。あ、ドア4分の3カットされましたね。4分の3カットされましたんで、あ、この辺は、あ、やっぱ涼しい一帯、よいしょ。冷房苦手だからいつもよくじゃないな、できるだけ弱冷房車乗りますけど、発車5分前ですけど、一番後ろの号車は完全貸し切り状態です。で、しかも横、上野行きの乗馬線直通の快速上野行きが、入線してきましたね。 E231 また0番台です。で、さっきの、2000番台、2100番台のこの209のことちょっと調べてみたんですけど、ちょっと意味が、私この用語わかんない。2000番台が空気式ドアエンジン、そして今私乗ってる2100番台が電気式ドアエンジンって書いてあります。なんかドアの開け閉めのなんか機械のことらしいんですけども、わかんない。でもなんかそういう違いがあるそうで、何両編成とかなんかそういうことの違いではなさそうですね。朝日の眩しい成田駅を発車し、久住、滑川、下佐高崎、大戸、佐原、香取からは JR 鹿島線の十二橋、板子、信方、そして鹿島臨海鉄道臨港線いぎりをチェックインし、終点の鹿島神宮に到着しました。さあ到着しました。めっちゃ由来機構に行きたくなる駅名ですよね。鹿島神宮でございます。さあそこから先ですけども、今ちょうど私が、目の前見てる、なんかこんな色だっけ、アクアワールド大洗って書いてある、こんな、鹿島臨海鉄道に乗って、北上していきます。まあさすがに途中乗り換える駅ありませんから、まあ水戸まで行くって分かっちゃいますけどね。では乗っていきます。転換式クロスシートに出会いました。いや、西日本でよく見かけますけども、茨城にあるとは、いやびっくりです。鹿島神宮を発車し、鹿島サッカースタジアム、高野台、長者ヶ浜潮祭浜那須公園前、鹿島大野、鹿島灘、太陽、北浦湖畔、新穂田、特宿、鹿島朝日、日沼、ガルパンでおなじみの大洗、常住、東水戸に到着すると、反対の新穂田鹿島神宮方面行きの列車が、そう、ご覧の通りガルパン車両でした。乗りたかったな。そして終点の水戸に到着しました。水戸駅に到着しました。8時17分の郡山方面ですけども、日立太田行きの JR 水郡線があるそうでして、本当は日立太田行くつもりなかったんですけども、どうやらそこから折り返して乗れば予定通り郡山まで到着するらしいんですよね。あ、もう止まってますね。あ、久しぶりの E501、で、こっち E130 の日立太田行きが、2番ホーム止まっています。向こう側の1番ホームはどっちかな、どっちに乗れば、あ、向こうは行ってないっぽいから、じゃあこっちかな、じゃあこっちの、日立太田行き乗ります。水戸を発車し、日立青柳、日立津田、五代、下菅谷、中菅谷、上菅谷、南坂出、ぬかだ、河合、矢河原、終点の日立太田に到着しました。水郡線の支線の日立太田駅に到着しました。どっか日立太田って書いてないかな、書いてない、書いてないですね。日立太田駅です。そのまま、折り返してまた上菅谷、そして上菅谷から、水郡線北上して郡山を目指します。では行きます。日立太田駅にいまして、発車まであと15分ぐらいかかりますけども、かつて
日立太田駅から、道路どっか挟んだ先に日立電鉄っていう列車があって、それが今の常磐線の、大三河駅まで通っていたそうです。で、2005年に廃止になってしまったという情報を入手しました。前の古い路線見たら、まあ、確かにこの日立太田から先までまだ線路がつながっているんですけども、国鉄でもなく別の会社、私鉄だったんですよね。日立電鉄っていう列車があったそうです。そして今私が乗ってきたこちらキハ131ですけども、2両編成、2両だからキハ131とキハ132で、1両の場合はキハ130だそうです。であと側面も、2両は色が緑色で、1両は色が赤らしいです。さあ上菅谷駅に戻ってまいりました。あとは後ろの列車じゃないっぽいんですよね。後ろの列車が日立太鼓第5だっけ、なんだっけ、日立太田行き、あ、日立太田じゃまた今と同じ方向行っちゃいますもんね。あと10分ぐらいしたら郡山行きが到着すると思いますので、そちら乗ってまいります。あ、水戸行き発車。間違えてしまいました。水郡線3番ホームは右押し左押し、3番ホームは日立太田行きの逆方向ですね。結局、ホーム映んなくてよかったです。同じホーム、2番ホームから、違うな、1番ホームで降りたんで2番ホーム、反対側の向かい側のホームから、郡山行きが発車するそうです。あ、こっちの方が人いっぱいいる。あ、危ない危ない、間違うところでしたわ。上菅谷を発車し、日立鴻巣、瓜面、志津、日立大宮、玉川村、野上原、山形宿、中府入、下小川、西金、上小川、袋田、日立大吾に到着し、下宮、山釣山、東立、南石井、岩木石井、岩木花輪、地下津、中豊、なぜか一度ビリケットしていた岩木田中、いわき浅川、里白石、いわき石川はスクショし忘れ、乃木沢、川壁沖、泉郷、川東、押し尾江、八田川、いわき森山、浅香長森、終点郡山に到着しました。約3時間半ほどの、水郡線の旅でした。ちょっと足腰あんま動かしてないから、エコノミークラス症候群になってないか心配ですけど、ここから1時間ほどのインターバルで、次の列車に乗ります。まあさすがに時間的に12時44分ぐらいですのでね、お腹空きました。お昼ご飯探します。郡山にいます。横にある列車 E721系、東北本線など東北の主力で、東北本線以外にも、初めて知りましたね、こちら、磐越西線でしたっけ、磐越西線の会津若松北方方面、そしてあと、前乗った時仙山線もこの、列車使っていました。もう本当主力になっていますね。あと常磐線の、上の方、北の方とからしいです。でも確かこの前の震災でトップナンバーが、被災して流されてしまったそうなんです。やっとお昼ご飯にありつけます。お昼ご飯は郡山駅内のお蕎麦屋さん、たぬき蕎麦を注文しました。しかも油揚げ乗せ放題、もうたくさんたくさん持ってしまいました。うん、美味しい。すきっ腹にどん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 お蕎麦を放り込み、ごちそうさまでした。郡山を発車し、郡山富田、菊田、阿古ヶ島、磐梯熱海、中山宿、城湖、猪苗代湖畔、関戸、川桁、猪苗代、沖縄島、途中の更科信号場でなんとフルーティア福島とすれ違うというラッキーなラッキーなイベント。磐梯町、東長原、広田、そして終点会津若松に到着しました。会津若松駅到着しました。今から今度は会津、あれ行けないのか向こうって。トイレ
向こうの橋っぽいですね。橋を渡って向こうのホームの会津鉄道の、ホームまで歩いていきます。先ほどの水郡線は、駅メモ的にもあと人生的にも初の乗車でしたけども、今回の今乗った、磐越西線、郡山からこの会津若松北方通って、新津までは全て乗ったことがありまして、で駅メモ的には全く乗ったことがなかったので、郡山から会津若松まで列車に乗りました。まあ、途中ちょっと寝飛ばしてしまいましたので、ほんの数駅ぐらいはルートビューを使いましたけどもね。どっちかな、あの辺かな。あ、なんかあっちに列車止まってますね。多分、向こうだと思います。会津田島行き、あれだ、15時8分の列車。さあ橋渡って乗っていきます。会津鉄道600型はあんな感じ。しかし後ろ1両の750型はこんな感じの特急列車みたいな超豪華。もちろん墓地席に着席。さあゆったりと会津田島を目指します。会津若松を発車し七日町、西若松からは会津鉄道に入り、南若松、門田、天谷、芦ノ牧温泉、大川ダム公園、芦ノ牧温泉南、湯の上温泉、塔のへつり、矢後島、会津下郷、ふるさと公園、養村公園、会津長野、田島高校前、そして終点会津田島に到着しました。さあ会津田島に到着して、向こうでしょうかね。わめっちゃ逆光、めっちゃ逆光ですけど、4番ホーム降りまして、快適でした。反対の向こうのホーム行って、改札を出ましょうか。こっちに止まってるのが会津若松行きで、少し列車紹介とかしましょうか。こちらが会津鉄道の、普通の車両です。赤べこさんたちが映ってますね。で、逆光になっちゃいますけども、東武車両、一応これ野岩とかにも直通する車両ですけど、もう完全に東武車両ですよね、これ。びっくりですね、自動券売機がない。会津田島駅綺麗ですけどもね、駅前とか、あ、郵便局もあそこにありますし、そうなんですね、自動券売機がなくて、すごい駅のこんなすぐ真横に、タクシーの向こう見えますでしょうかね。ガソリンスタンドあります。ゼネラル石油でしたっけね。それから、あ、なんか祇園祭り、祇園祭りって書いてありますね。見えるかな。祇園しか読めない、祇園祭り。まあ確かに京都の京都今の時期祇園祭りやってますもんね。さあちょっとお手洗い行きたいんで、お手洗い行きます。なんか SL って書いてあるんですけども、眩しい。お本当に SL だ。 C11254 蒸気機関車って書いてあります。本当にあるもんですね。C11 あります。そして C11 の、向かい側っていうんでしょうかね、なんか観音堂っていうものがあります。なんか由来機構っぽいんですけども、でもなんか、なんだろう、観音様、神社でもないしお寺でもない。まあ、まずここまっすぐ行っても、あのさっきのガソリンスタンドとかバスロータリーとか、鳥居とかがないんですよね。まあちょっとあのお金を下ろすので郵便局行きます。次の列車が発車するまで1時間ほど時間がありますんで、ちょっと駅の周りをブラブラしてみましょうか。お、なんかプロレス、なんかプロレスっぽい銅像がありますよ。なんだこれ。さあプロレスっぽい銅像が、こちらです。なんだ、組体操かな、レスリングって書いてあります。下にこちら福島国体、あ、国体の、あ、1995年から、あ、そうだったんですね。あ、びっくりした。本当に取っ組み合いやってたこと思ったって思いましたけど、本当に、スポーツとしての取っ組み合いなんですね、レスリング。そして南会津町かな、南会津町へようこそっていう、そんな地図もあります。
それぐらいかな。なんか金の金色の長いなんかありますね。うん、なんだこれ。なんか中入れるっぽいですね。ちょっと入ってみましょうか。どうするんだろうこれ。なんか物が置いてあって、あ、声響く。物が置いてあって、物が置いてあって、あ、字が書いてあって、なんて書いてあるの、爽やかな風、緑の中の憩い、伸びやかな空間、夢の自然郷、若さのある街、ウッディって書いてあります。ウッディ、うん、あのトイストーリーかもしくは USJ のキャラクターですよね。なんだ、まあなんか空間です。バスロータリーは、こんな感じでタクシーぐらいしか止まっていません。あ、なんかあそこご飯食べる場所があるっぽいですね。ちょっともうさすがに郡山でお蕎麦食ったんで、もうお腹はいっぱいですけど、まあどんなお店かちょっと見るだけは見てみましょうか。あとこっち側、金のところの横にもこんな感じで、南会津町田島地区のなんかマップ、地図がありますね、こちらね。うん、柏屋っていうお蕎麦屋さん。あ、準備中だ。違う。売り切りのため終了しましただって。ああ、まあ駅のこんな真ん前、こんな駅のすぐここですからね。立地としては最高ですよね。もうみんな来るし。南山観光株式会社。うん、なんだろう。で、向こうに見えたっていうものが、なんかアスパラとも書いてあるし、なんだろう、居酒屋っぽいですよね。と看板が。森宮かな、それとも宮森、うん、さりげなく山崎があります。で、あとは、こちらのガソリンスタンドを、通り過ぎて、わー、ほんと眩しい。そんなに、いや、日差しが暑いな。気温はそんなに暑くないし、風が吹いてていいんですけど。で、この辺が一般車両の、駐車場で、また駅の、建物に戻ってきました。うん、あと1時間ほんと暇だな、どうしよう。南会津地方は地酒が有名。駅に地酒の自販機がありました。左から国権、会津、男山、花泉の辛口、そして今月おすすめ七ロマンです。もちろんお酒飲んじゃいました。まずはカップをセットしましょう。はい、売店で専用のコインを買って、緑のボタンをプッシュ。まずは黒鍵を飲んでみます。こんな感じでちょろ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 と出てきます。ライトが消えたら取り出して、仲良くなったおっちゃんにおすすめされながら一杯。あ、美味しいですね。はい、アルコール度数は 17%、 日本酒初めてという方にもおすすめの銘柄です。この勢いで2杯目も飲むことにしました。2杯目は左から2番目会津というものをプッシュ。美味しいですね、こっち。アルコール度数は 15% ですが、お米本来の旨味があり、やや大人向けな味がしました。いや、まだ、左のこの2つしか私飲んでないから、どっちが強いのはこっちですね。で、あの、まろやかさはこっちですね。うん、おっちゃんと喋りながらも2杯目の合図を勧誘しました。もう勢いで3枚目いっちゃいましょうか。コインを投入し、ど真ん中男山をプッシュ。男というだけあって結構味が濃いめ。
すごく力強さを感じました。もちろん会員、なんとなんと4杯目。今度は右から2番目の花泉酒造辛口をプッシュ。辛口というだけあって、おお、アルコール度数は 15% ですが精米具合は 65%、 随分と濃厚でおそらく日本酒好きにはたまらないでしょう。そんな辛口ももちろん歓迎しました。落合翼とうとう5杯目、コインを入れて7ロマンをプッシュ。優しくて控えめな味わい、5杯目の締めにはちょうどもってこいでした。そしてついに5杯目も歓迎しました。ごちそうさまでした。会津田島から北千住まで行きましょう。可愛い女の子に見送ってもらい、迎えてくれたのは東武鉄道の特急リバティです。さあいよいよ特急リバティに乗車します。もうこのために、もう早いうちから指定席券買ったんですけども、やっぱかっこいいですね。見た目のこの、シャンパンゴールド、そしてライトのデザインも、今の LED っていうこの時代ならではのものをいっぱい使っていて、もう綺麗で、ちょっとカメラのレンズ見るの忘れてますけども、確か4号車ですので、ちょっと4号車探しますね。4号車後ろの方でしたけども、こちら今5号車で、今私が向かっているの6号車ですけども、2017年の4月に、リバティが登場しまして、もう東武のこれからの主力の車両として、非常に期待しているところです。あ、もうヘッドライトついてますね。巡航見えるかな。あ、でもちょっとあの青白っぽい LED のライトついてますね。しかも先頭車があの成田エクスプレスみたいに自動的な貫通になっていますから、できれば増解決のシーン見たいんですけども、下今市でどうかな、後ろにつなぐのかな。運が良ければ私の4号車のすぐ後ろで、日光方面からの列車つなぐと思います。さあもうあと5分ぐらいで出発ですんで、もう乗ってしまいますね。約1年前にできたばかりですので、もちろん車内はこんな感じで超綺麗で超おしゃれです。座席と座席の間を歩きながら自分の席を探して、3A、 さあこちらに座って北千住を目指しましょう。よいしょ。各座席にコンセントがついているほか、大きなテーブルともう一個、こちらちっちゃなちっちゃなテーブルもついてます。上にスマホを置けば超快適です。会津田島駅でお酒を飲んだせいで随分と体がほてってきました。センスで仰ぎ仰ぎ、あ涼しい。座席の色は江戸紫、そして天井は隅田川や鬼怒川をモチーフにした並々の形になっています。いやー本当におしゃれ、そして超快適。会津田島を発車し、中新井、会津荒海、会津山村道場、七ヶ岳登山口、会津高原尾瀬口からは夜間鉄道に入って、小鹿高原、亀見寄塩原温泉口、中見寄温泉、海鹿温泉、川地湯本、川地温泉、流用橋を少しし忘れて新藤原、新藤原からは東武鬼怒川線に入って、鬼怒川公園、鬼怒川温泉、東武ワールドスクエア、長越、新高徳、大桑、ダイヤ向こう、下今市からは東武日光線に入って、明神、下五代、板賀、北鹿沼を少しし忘れて新鹿沼、もみやま、にれぎ、東武金崎、家中、合戦場、新栃木、栃木を全部少しし忘れて新大平下、
志津は藤岡、板倉東洋大前、柳生、新古賀、栗橋をスクショし忘れて南栗橋、去って杉戸高野台、東武動物公園からは東武伊勢崎線に入って、姫宮、北春日部、春日部、一の割、竹里、千元台、大袋、北越谷、越谷、新越谷、蒲生、新田、六教大学前、草加、八塚にチェックインしました。さあ、北千住に到着しました。造血部分がこんな感じでかっこいいっす。では、ここから先ですけども家にそのまま、帰ります。リバティ見送りましょうか。さようなら。でも結構快適な旅でした。あのお手洗いの中も綺麗ですし、あのリバースはしてませんからね。家に帰って2日目が終了です。3日目に向けて短いながらもしっかり休みます。おやすみなさい。